れ、ジルだ。何してんのかな、珍しい。行ってみよっと。ジル、あ、買い物してる。お前か、ついてきたのか。うん、お前が出歩くなんて珍しいと思って。何買ったの？見せて見せて。お前が見ても特に面白くはないと思うが。何これ、絵の具、筆、クレヨン。こっちのは羽ぼうきだ。天使の羽を使ったものは高い。へえ、こんなのを何に使うの？いろいろだ。それ答えになってないよ。さて、行くか。あ、ちょっと、どこ行くんだよ。無視すんな。俺についてきても退屈だぞ。これからお前が好きそうでないところへ行くからな。どこ？美術館だ。勉強のためにな。でもさ、お前の絵って…ぶっちゃけ下手だと思うんだけど。あれじゃ、描かれるやつがちょっとかわいそうだぞ。前にお前の家で見た自画像、全然お前に見えなかった。見えなかったか？見えないよ。ただ絵の具がマーブル模様になってるだけじゃん。そうか、お前にはそう見えたのか。うん、俺にはマーブル模様のちょっと汚いのにしか見えない。人は人によって見え方が違うという話がある。同じものを見ても受け取り方が違うということだ。じゃああれがジルに見えるやつもいるのか？そういうことだ。嘘だ、絶対見えないよ。お前絶対下手だって。誰にでも理解できる絵は芸術じゃないからな。お前、俺を騙そうとしてないか？お前を騙して俺に何の得がある？そうかもしれないけど、なんか疑わしい。お前には情緒が足りないな。仕方ない、ついてこい。確かこの近辺にあったはずだ。よそ見をするな、はぐれるぞ。なあ。なんだ。なんでお前絵なんて描こうと思ったの？着いたぞ。
これが芸術というものだ。すごいすごい、綺麗だね。お前の年頃はもっとこういうものを見ておいた方がいい。風景が書いてあるのがいいな。これ飾りたい。げっ、何この値段。この画家は佳作だったからな。それにしたって高いよこれ。そうか。そうかって妥当だと思うがな。これが？うっそ。ナナ、お前の絵ってどれくらいで売れるの？売ったことがないからわからんな。なんだ？うん、なんでも。だが、お前はこの絵が好きか？なんか見てると温かい気持ちになるような気がするな。そうか。欲しいけど、こんなの買ったらサフィーに怒られちゃうよね。いつか俺が買い戻す。心配するな。買い戻す？俺もこの絵は好きなんだ。でもジルの絵はないね。芸術は理解されないものだからな。そういう問題なのかな。なんかお前騙されてない？何がだ。もういいや。そうか。前より数が多いって本当？嘘をついてどうなります。多いですよ。だいたい2倍でしょうか。何それ。私だって言いたいですよそれ。でもやるしかないよね。俺王様になるんだし。その息ですよ王子。わかりました。ジルさんですね。うん、ジルと言ってくる。それでは、私たちは後方支援に回ります。ご武運を。大丈夫か？どこまで登ればいいんだろう。サンボードの曰く、ここに天使のアジトがあるという話だったが。あいつ、場所間違えたんじゃないの？それはないな。殺気がそこかしこにある。気づいていなかったのか？
とにかく天使はいる。町を襲っている奴らとは限らないが。人を襲わない天使もいるの？いる。そうなんだ。だが、彼らがお前を敵だと思っている。それで十分ではないか。構えろ、来る。来た。負けないからな。王子には指一本触れさせません。くらえ。俺が盾になる。そんなに死に急ぎたいのか。くっ。これでどうだ。切り刻まれたようだ。戦況がよく見えているな。二人の力を見せてやる。ジル、一緒に攻撃するよ。さすがだな、賢明な判断だ。いくよ。一緒に攻撃するよ。さすがだな、賢明な判断だ。いくよ。やった。王子が強くなったからだ。当然じゃないか。手応えなかったな。そうだね。まだ奥にいるのかな。行ってみよう。離れるな。囲まれたら終わりだ。うん。いっぱいいる。お前ら、町を襲ったな。許さないぞ。奈落の王子、アレクサンドル・パストゥールの名において倒す。大
助けて。え？助けて。耳を貸すな。行くぞ。お前の望む戦いにしてやろう。これでどうだ。戦況がよく見えているな。二人の力を見せてやる。いてててて。チャンスだよ、ジル。戦況がよく見えているな。二人の力を見せてやる。そんなことないよ。ありがとう、ジル。行くぞ。お任せを、王子。くらえ。そんなに死にすぎたいのか。盾になる。
これでどうだ。切り刻まれたようだ。やるな。ジレ、一緒に攻撃するよ。さすがだな、賢明な判断だ。いくよ。戦況がよく見えているな。二人の力を見せてやる。うわうん、俺が盾になる。くらえ。そんなに死に急ぎたいのか。やったな。はあ、切り刻まれたようだ。一緒に攻撃するよ。さすがだな、賢明な判断だ。いくよ。くチャンスだよ、ジル。戦況がよく見えているな。二人の力を見せてやる。勝ったぞ。そんなことないよ。ありがとう、ジル。勝ったな。だけど。なんだ、まじまじと。血がいっぱい。殺したからな。だけど、助けてって言ってたよ。嘘だろうな、十中八九。知性が残っている天使がよく使う手だ。場数を踏めばあの程度はわかる。慣れだな。慣れていくものなの。ああ、そういうものだ。川を探そう。洗えばすっきりする。流れない
れない気がするよ。流れる。ただの血だ。うん。王子、今のところ目立った天使の情報はないみたいです。プラチナ王子にも動きはないようですが、気をつけてください。お出かけをするならそれだけは約束ですよ。ジルはどこだろう。また絵でも描いてるのかな。やっほー、ジルいる？うん。うわっ、煙、なにそれ。タバコだ。知らないのか。タバコ？知らない。こんな酢ミスって美味しい？それは吸い殻だ。元は葉っぱだ。葉っぱ？葉っぱが美味しいの？うまいやつはうまい。俺が吸っても美味しい？子供が吸うもんじゃない。ずるいよそれ、差別だ。子供のうちから吸うと背が伸びんぞ。それにお前にはまだうまくない。もう少し年を取ってからだな。ジルはいつ頃から美味しくなったの？ん？タバコだよ。ああ、そうだな。ジル？ああ、待て。今思い出している。ああ、そう。待て、確か、いつ頃だったか忘れたな。なんだと？期待して待ったのに。悪い。謝ってもダメ、思い出せ。いや、それが随分昔のことでな。もう一本吸えば思い出せるかもしれん。なんだそれ。タバコはシアンにふけるには最適なものだからな。でも煙くて苦そう。それがいずれは上手くなるんだ。大人になればな。そんなもん吸うくらいなら俺は子供で別にいいや。それもいいかもしれないな。お前らしい。でも納得いかないのが一つだけ。なんだ。タバコ吸うと背が伸びないって言ったくせに、お前めちゃくちゃ高い。それは絶対嘘だろう。いや、嘘ではないと思うんだ。俺が例外なだけでな。嘘だ、嘘だ、嘘だ。やっぱりそれ吸ったら大きくなるんだろう。そうだろう。禁煙するか。
王子、また天使の情報が入ってきました。投げ踏みだったんですけど。かなり強い天使がいるらしいですよ。宝物を持っているかもしれません。いいですね、宝物。天使が出たって？今度はどこ？あ、はい、今地図を出します。なんだか宝物もあるらしいですよ。へえ。しかし最近の天使の活動は頻繁ですね。そうなの？それってやっぱり父上が具合悪いから？それが大きいでしょう。奈落王は本当にお強い。ここ数十年直接お出ましにはなられませんが、伝説級のお話もいくつかあります。雷を落として一瞬で群れを殲滅したとか、氷の剣で魔獣と直に戦ったとか、火の壁で町を覆って天使から守ったとか。へえ、すごい。俺ももっと頑張ったらなれるかな。どうでしょう。なんだよ、俺だって父上の息子なんだからできるよ。会ったことないけど、サフィーはあるの？ありません。え？でも、お前は父上に命令されて俺のところに来たんだろう？そうですね、辞令が来ましたので。ですが、私だけではありませんよ。ジェイドもプラチナ王子も奈落の今の民は誰一人奈落王のお姿を見た者はおりません。声のみならば何度か。がっかりしました？ちょっと。でも王子なら会えるかもしれません。いえ、きっと会えるでしょう。あなたが王冠を手に入れるにふさわしいものになったら。そうだよね。はい。よし、それじゃあ今日も頑張って天使退治だ。わかりました、ジルさんですね。うん、ジルと言ってくる。それでは私たちは後方支援に回ります。ご武運を。うん。なんかずいぶん山道だな。そうだな、参謀殿はこっちに行けと指示をしていったが、向こうの方が楽な道だったのかもしれんな。
ありそう。くっそー。帰ったらとっちめてやる。いや、冗談だ。奴に限ってそんなことはすまい。証拠もないことだし。なくてもとっちめる。失言だったな。あ、着いた。古びた村だな。跡地に近いか。誰かいる？いないようだな。サフィーのやつ、天使のいる場所間違えたとか？ありえん話ではないが、どうだろうか。よし、一緒にとっちめよう。いや、俺は別に。おやおや、信用のない参謀ですね。さすがサフィルスというところですか。お前は。なんだよ、なんでお前たちまでいるんだ。なんでって、わかりませんか？わかんない。やれやれ。なんだそのいかにもバカにしたような首の振り方。無礼だぞ、無礼。黙って。とりあえず相手の話を聞こう。こうまであっさり引っかかるとは、面白みも何もない。お前の参謀は無能だな。そういうこと言うなよ。許さないからな。無能無能と言って何が悪い。まあまあ、そのあたりで本題に戻りましょう。私たちの目的は雑談なんかじゃないでしょ。俺がいることを忘れるなよ。王子には指一本触れさせん。けなげですね。あなたの追う相手も連れてくればよかったかな。そんな怖い顔なさらないでください。今の私たちはあなた方を殺す意思はない。信用できると思うか。そりゃそうですね。剣を捨てた。これで信じるか。どういうつもりだ。
私もタリスマンは外しましょう。念を押したいなら禁止魔法でもかけてください。私たちはね、天使を探しに来たんです。天使を倒しに来たんじゃないの？ね、探しに来たんですよ。その天使は私たち魔人の言葉を返し、選んだ者に祝福を与えるという。祝福？バカなことを。そう思われるならそれでも結構ですが、うちの王子様は本気なんですよ。困ったことに。俺たちの言うことが信じられなければ、さっさと帰る。戦いたいのなら、それでもいいが。わからんな、お前の意図が。だが、わからないなら、背を向けるのは得策ではなさそうだ。特に、お前相手ならばな。確かに。俺はそんな騙し討ちのような真似をせん。ジェイドではあるまいし。おやおや、手厳しい。ま、そんなことしたら私が後で手打ちにされますので、大丈夫ですよ、アレク王子。天使に会って祝福をもらって、それでなんかいいことがあるの？知らん。プラチナ。ただ会って話せば、天使がなぜ魔人を襲うのかわかるかと思った。何を今さら。まったくです。笑いたければ笑え。だが俺はここにいる、それだけだ。じゃあ俺も。こら、参謀殿がついたら泣くぞ。ああ、それは私がちょいちょいと。使えぬやつめ。ま、ここまで来たのですから、座ったらいかがですか。あなたの主はすでにその気だ。やれやれ。ごめんね、帰ってもいいよ。そういうことを言うな、俺に。俺はお前を守るためにいる、それだけだ。さて、どれくらい時間がかかりますかね。プラチナ様、私寝ていいですか。お前な、主を置いて一人で昼寝する気か。寝られるくらい待つの？だったら俺も昼寝したい。待て、二人とも寝たら俺とあっちの王子は何を話せばいいのだ。言っておくが、俺はそういうのは苦手だ。頼む、寝るな。
何も話す必要などないだろう。退屈だよ。そうですね、リバーシでも持ってくればよかったですか。お前たちは遊びに来たのか。だけど天使って俺たちの言葉がわからないんだね。知らなかった。天使も魔人も言語は同じです。たまに片言で話しますしね。ただ頭と心が我々と同じレベルではないだけです。それって天上の神のせいなの？俺は知らん。さてどうでしょうね。落ちてくる間に変になるのか、はたまた神がそう作り分けているかは、私のような凡人には計りかねますよ。ご本人に聞けない限りね。そっか。神か。姿の見えない敵ほど厄介なものはないな。天井ってどんなところなんだろうね。奈落より綺麗なのかな。俺は結構ここって綺麗だと思うんだけど。ジルはそう思わないの？お前が美しいと思うならばそれでいい。アレク王子は変わっていらっしゃる。え、お前にまで言われると思わなかった。何ですかそれは。神を引きずり出せば全ては終わる。プラチナ。俺たちは天使を知らなさすぎる。それを知るには天使を捕らえなければならん。俺たちの言葉を理解するやつを。おやおや、雑魚ですね。そうはうまくいきませんか。侵入者。排除。来たか。うん、結構いますね。じゃあ半分ずつということでよろしく、赤の王子様。なんでお前が仕切ってんだよ。生意気だ。ごちゃごちゃ言わない。無能の彼よりずっといいでしょ。よくない。